ロコはもう気づいてたよ。忘れたんで、急遽車の中に乗せてたちっちゃい焚き火台で、入るんかこれ入るんかなちっちゃく切って入れなあかん。かわいいくないですか。見えるかな。床キャンプ生入りです。はい、お疲れさん。
見つかったちょっとこそよかったら。いやもうもらってばっかりやん。なんかいやすみません、さっきなんかお返ししたばっかりやのに。すみません。では。お返ししたらお返しが返ってくるという恐ろしい。久しぶりちゃうコロナビール。ちょどんだけ飲む。一旦休憩にする。偽装やで。うちの焚き火台に舐めたらあかんね、ちっちゃいねんから。抜く。本日4本目のビールでございます。2本目。